映画、シャープマンホールで、僕らのご飯は明日で待ってる以来の主演。平成ジャンプの中島裕翔が3日、都内で行われた主演映画、シャープマンホール、2月10日公開のバチェラー&バチェロレッテ試写会に出席した、僕らのご飯は明日で待ってる以来、約6年ぶりの主演を飾った本作にまつわるトークを展開した。中島が演じたのは、不動産会社の営業成績ナンバーワンで、上司や同僚からの信頼も厚く、社長令嬢との結婚も決まっている河村俊介。絵に描いたようなハイスペック男を演じた感想を問われて、考え方をちょっと変えると、僕たちが普段やっている活動も、いわばハイスペックでなきゃいけない。そういう意味では、心がけとしては、割とアイドル活動をしている時の自分のセオリーみたいなものを、この役に投影した、と説明。続けて、意外とやっていることは、いつもと変わらない感じがした。逆に自然体で演じることができた。すごく不思議だった、と語った。会場には、中島が演じる、結婚式前夜にマンホールに転落した男、ということ役どころにちなんで、今年結婚予定がある、観客が集合。中島は、壇上で2組の結婚にまつわるトークを聞いて盛り上がった。本作は、海探子女系、私の男、などの熊切和義監督が手掛け、ライアーゲームシリーズや、マスカレードホテルシリーズの脚本家、岡田道隆によるオリジナル脚本のストーリーが展開されるシチュエーションスリラー。不動産会社の営業成績ナンバーワンで、社長令嬢との結婚も決まっているハイスペック男、河村俊介、中島は、結婚式前夜のサプライズパーティーの帰り道にマンホールに落ちてしまったことから起こる悲劇を書く。2月16日より開催される第73回ベルリン国際映画祭、ベルリナーレスペシャル部門に正式招待されることが決定している。